とりあえず当面の目標は周りの空気を読み、波風の立たない高校生活を送る。それでいい。あ、挨拶は大事。あ、この下駄箱ってことは同じクラスだね。おはよう。すごい美人だ。なんか悪いことしたかな。何だったんだ今の。込み入